もどうもアッパーズです。アッパーアッパーでウーロン茶です。はい、今日はここはなんていうお店ですか。バニヤがやってる新しくできたところで、うん、やばい、おめでとう。すいません、すいません、できなくてこれ注文いいですか。はい、カールダボミさんに来てます。はい、ここは外です。半分外、うん、中にね、入れるところがあって、おすすめされたのでこんなところで、実は私の服の3回目、うんうん、くらいなんですけど、でもね、前におった席がないのかな。ぜひ紹介したかったブランコ状のテーブルと椅子。ブランコ？え、テーブルも動くの？あの、多分ね、ストッパーを外すと、うん、シュワッて揺れちゃうんだけど。でもない、料理がやるかな。実際はストッパーで動かないんだけど、ガタガタはして。雨だからかな。はい、こんな感じです。おしゃれ、なんか泊まれるんだよね。泊まれるんだよ、まあ、うちと一緒だけど朝ちゃん家と一緒。私んちあれです。サスちゃん家は今トレーラーハウスなんですか。トレーラーハウスが、まあ、主にしてますね、一応。たまにアノン家に泊まらせていただいております。アノン家か、そうだ。アノン家は、ママは、友達来るときは帰ってねって言われる感じなので。そうなの？そう。完全アノン家なんだ。アノン家として機能してます。へぇ、お掃除をさせていただくという。なんじゃそれっていう。泊まり込みの家政婦みたいじゃないか。でもなんかみんなで集まれるのね、いい感じですよ。うん、そう。じゃあもう泊まんなよ、一回。泊まりたい。サマーキャンプやりたいよ。ねえ、開放的でめちゃめちゃ良さそうだよね。リーダー研修とか良さそうだよね。そうだね。ね、走っていけるね。いいね、いいね。ここに網焼きがあります。そうなんですよ、はい、今まで来ててもこれは使ったことなかったんで、うん、楽しみだね。そうです。どんなことやら、はい、ちょっと待ちたいと思います。はい、来ました。これはアジフライ。さちゃんおすすめ。はい、こんなに来ると思わなかったけど、いっぱいだね。はーい、海鮮丼来たでーん。すごい、いっぱい。何かがいる。エビの顔だ。ハマグリも持ってます。そう。うん。あ、これ、うまい。いや、本当にそれめちゃめちゃ美味しい。はい、食べます。サちゃんのね、届きました。これ。ハマグリの白いやつ。白浜。白浜。見て、イワシ。3匹。すごい。イワシ3匹。すごいね。これを今からここで焼くと。と
が肌なのかな。それでもいいのかな。何も言われなかったけど。わかんない。どうなんだろう。楽しみだね。海鮮丼。美味しそう。美味しそうなんだけど、ちょっと自撮りができないと。あちちちち。じゃん。あち。うん。味しっかりしてる。イワシ。なかなかイワシ丸ごとってないかもね。頭が一番癖がないかもしれない。あの頭のちょっと下の方はやっぱ苦味があるけど、頭結構サクサクしてて美味しい。うまい。ふわふわいいね。
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。アッパーズのあさちゃんでした。なほでした。またねー。